カボンビーチハウスなんてな。ああ、すごいこのビーチだ。水があってないな。水があってなったんだね。ああ、すごいね。由比ヶ浜 BBQ バーベキューか、バーベキュービアガーデンタイ村。これでかいね。ここは一番だけないかな。ここ2人だ。そう立派だね。立派だな。これもでかいからね。そうだね。この先が、流れたんですけどね。こっち初めて来たから、